作ってみたらやってみたくなるのが人の多い。さあ早速試運転に入りたいと思います。気温も下がって対比をするのにちょうどいい、季節になりました。この枝も先般の自粛期間中に剪定したものです。もう少し夜になってからやるとまた雰囲気も良くなるんでしょうけど、今日は試運転ということでこの程度に
やめておきたいと思います。でもいいな俺。めちゃくちゃいい。やべえ、なんかコーヒー飲みたくなってきたな。ということで、今回のバーベキューコンロ2号は、まあ、おおむね大成功ということで、おおむね大成功ということで、また今度バーベキューをした時の動画をアップしていきたいと思います。